金星の大気では、不思議な現象が起きている。スーパーローテーションと呼ばれるこの現象は、金星全体を覆う強烈な風だ。高度70キロ付近では、秒速100メートルという驚異的な速さで吹いており、これは金星の自転速度の60倍にも達する。なぜ自転速度を超える風が吹くのだろうか。この風の正体は、太陽光による熱が生み出す、熱潮積波が原因だと分かってきた。熱潮積波は、昼と夜の温度差で生じる波のような現象で、これが大気を押し動かしているのだ。探査機、暁の観測により、この謎めいた現象の解明が進んでいる。スーパーローテーションの研究は、金星だけでなく、他の惑星の大気循環の理解にも役立つと期待されている。